こんばんは、クリミナルです。今回はシリアルキラーの動画です。その男は13人を殺害、重軽傷7人を出したイギリスのシリアルキラー。主に娼婦を狙い、手口が切り裂きジャックと似ていたため、ヨークシャーリッパーと呼ばれた。ピーター・サトクリフは1946年6月2日、ブラッドフォードのビングリーに早産で生まれた。幼い頃の彼は体が小さく内向的な少年で無口でおとなしい少年だった。ただ、非行に走ることはなく、父親曰く優しい子だったという。また、彼は弟が生まれてからも母親にべったりだった。家庭環境はあまり良くなかった。父親がアルコール依存症で、父親が母親に暴力を振るう姿をサトクリフは何度も目の当たりにしていた。どうやら父親はサトクリフがお腹にいる時から暴力を振るっていたらしい。また彼は同級生から弱虫のマザコン野郎と言われ、さらに体が小さかったことを理由にいじめられていた。中学校を卒業し高校に進学したが中退。その後、様々な職業に就き、墓掘りの仕事もやったことがあるが、遅刻を繰り返したため、クビとなった。人付き合いを苦手としていた彼は、どの仕事も長続きしなかった。なお、10代後半になったサトクリフは、ボディビルに情熱を注ぎ、娼婦とことに及ぶようになった。1970年には、彼の母親の不倫が発覚。それが父親にバレて、母親は子供たち全員の前で父親に罵られた。この一件はサトクリフの精神に多大な影響を及ぼしたと言われている。彼は母親が大好きで完璧な女性だと思っていた。しかし他の男と寝ていた。その事実を知った彼は女性が信用できなくなった。そして彼は28歳の時に教師の職に就いていたソニア・シュルマという女性と出会い交際を始める。ただこの頃彼にはある悩みがあった。それは勃起不全だった。それが影響しているのかソニアにプロポーズするまで7年もかかった。二人の間で喧嘩も多く、なかなかプロポーズをしてくれない彼に痺れを切らしたのか、ソニアは浮気をしてしまった。そのことを知ったサトクリフは激怒。彼は仕返しのために売春宿へ走った。当時の恋人ソニアの浮気が発覚し、売春宿へ走った彼。ところが立たなかった。そこで彼は代金のうち半分を返してくれとせがんだ。しかし当然そんなことは受け入れられず追い返された。それから2週間後、サトクリフが酒場に行くと、偶然その娼婦に出会った。そこで彼は再び代金の半分を返してくれとせがんだ。するとその娼婦は、この男は大事なところで立たなかったと大声で暴露し、酒場にいた他の客も彼のことを笑った。サトクリフは屈辱にまみれ、この一件以来、娼婦のことをひどく憎むようになった。それから1週間後、彼は自分をバカにした娼婦を見つけ、レンガで殴って重傷を負わせた。しかしその女性は自分をバカにした娼婦ではなく人違いだった。また彼は靴下に石を詰め、それで他の娼婦の頭部を殴打していた。ここで犯行はやむかと思いきや、彼は無差別に2人の女性を襲った。1975年7月にアンナ・パトリシア・ロガルスキーさんをハンマーで殴打し、ナイフで切りつけ、重傷を負わせた。1975年8月には帰宅途中の女性オリーブ・スメルトさんをハンマーで殴打し、ナイフで切りつけ、重傷を負わせた。事件の舞台となったチャペルタウンはもともと豊かな町であったが、輸入品の影響により現地の繊維工場が相次いで閉鎖。失業率は一気に上昇し、求人も半数に減少していた。すると富裕層もロンドンに引っ越し、町はすさんでいった。そしてチャペルタウンには多くの娼婦が立つようになった。狙いやすかったのか、サトクリフは娼婦たちを襲い始めた。サトクリフとソニアが結婚した翌年の1975年10月に事件は起きた。最初の犠牲者はリーズに住むウィルマ・マッキャンさん。
彼女の夫は酒とギャンブル好きで暴力も振るうような男で、1974年に離婚していた。翌年の10月30日、マッキャンさんは4人の子供を養うためにチャペルタウンの街角に立っていた。翌朝、彼女の遺体が自宅付近の野原で発見された。彼女は後頭部を2回殴打されており、胸やお腹を何回も刺されていた。当時、彼女の検視を行った男性は、遺体の様子を見て、重い精神障害を持った者の犯行だと感じていた。ただ、当時の市民は、娼婦が殺された事件だろう、よくあることだ、と、この事件には無関心だった。1976年1月20日、主婦のエミリー・ジャクソンさんが次の犠牲者となった。マッキャンさんと同じく、ハンマーで頭部を2回殴打されており、ドライバーで胸、腹、背中を56箇所も刺されていた。また、太もものあたりをブーツで踏んづけた跡が確認された。現場の状況から強盗や性犯罪ではないと警察は判断。ジャクソンさんはもともと娼婦ではなかったが、家計が困窮しており、夫と3人の子供のために車の中で客を取っていた。1977年2月5日、アイリーン・リチャードソンさんがハンマーで殴られ、めった刺しにされた。手口は一緒で、女性をハンマーで殴打し、遺体を切り裂く。女性は乱暴されておらず、体液も残されていない。いずれも同地域で事件は起きており、警察や世間は同一人物による犯行ではないかと感じ始めた。犯行の手口がジャック・ザ・リッパーと似ていたことから、新聞社はヨークシャー・リッパーと書き立てた。この時点ではタイヤの跡しか手がかりはなく、捜査は難航した。次の犠牲者はリーズではなく西のブラッドフォードで出た。1977年4月23日、娼婦のパトリシア・アトキンソンさんが遺体となって発見された。手口は一緒で頭部を殴打され、お腹を刺されていた。現場でブーツの足跡が確認されたが、それは大量に流通しているもので、犯人特定には至らなかった。1977年6月26日、5人目の犠牲者が出た。警察や世間は犯人は娼婦だけを狙っていると思っていた。しかし、5人目の犠牲者、ジェーン・マクドナルドさんは、娼婦ではなくスーパーマーケットで働く学生だった。彼女は多くの娼婦が立つチャペルタウンの夜道を一人で歩いているところを襲われた。彼女はサトクリフに娼婦だと勘違いされてしまったのだ。ごく普通の16歳の女性が被害に遭ったことで、警察や市民は困惑した。この一件で一連の事件を地元紙だけではなく、イギリス全土のメディアが大々的に報じるようになった。そして犯人を捕まえることができない警察に市民の不満が募り始めた。1977年7月、ブラッドフォードでモーリーン・ロングさんが被害に遭った。彼女はその日ディスコへ行き、サトクリフに車に乗せられ、ゴミ置き場まで連れてこられた。そこで頭部を殴打され、複数回刺された。ただ、彼女は生還した。一連の事件の最初の生還者である。しかも彼女は病院のベッドで話せる状態だった。警察は重要な証言を得ることができる。そう思って期待したが、彼女は事件のショックで記憶をなくしていた。ディスコへ行き、コートを着て外に出たところまでしか記憶が残っていなかったのである。1977年10月1日、ジーン・ジョーダンさんが失踪してから9日後にマンチェスターで遺体となって発見された。彼女の髪は燃やされ、胸は切り取られ、内臓は飛び出し、全身を切り裂かれていた。ただ、腹部の傷は絶命してからしばらく経った後につけられたものだった。すなわち、サトクリフは現場に戻ってきている。なぜ戻ってきたかというと、彼がジョーダンさんに支払った5ポンド札が2日前の給料日にもらったばかりの新札だったことに気づいたのだ。それを回収しようと現場を訪れたが、結局彼はバッグの内ポケットの中にある5ポンド札を見つけることができず、腹いせに遺体を傷つけたのだった。この新札の5ポンド札は9月27日に流通し始めたばかりで、事件が起きたのは10月1日である。そこで警察はこの5ポンド札を給料として支払っていた企業を30社まで絞り込み、従業員全員に事情を聞いた。
ただ、その人数は約5000人もいた。この時警察は運送会社に勤めていた彼にも尋問していたが、見抜くことはできなかった。リーズで娼婦のマリリン・ムーアさんが襲われた。彼女は襲われた後も意識があり、車で逃げ去る彼の姿を見ていた。この現場でもタイヤの跡が発見され、それは3人目の犠牲者の現場で確認されたものと一致していた。警察は彼女の証言を参考にヨークシャーリッパーの似顔絵を作成。それは黒髪で髭を蓄えた30歳くらいの男だった。1978年1月31日、ハダースフィールドでエレン・リトカさんが材木置き場で遺体となって発見された。現場には手がかりとなる証拠は残っておらず、血痕も検出されなかった。リトカさんは双子の姉で、幼少期は児童養護施設に入っていた。その後、里親と暮らすようになったが、家を出て娼婦となっていた。事件の日は双子の妹と一緒にいたが、別れた後に犠牲になった。その後、ウエストヨークシャー警察に犯人と思われる男から手紙が届いた。差出人は切り裂きジャック。手紙の内容は自身の犯行に関することや、また事件を起こすといったもの。警察は手紙についた指紋や唾液を調査。その結果、血液型が B 型の男性であることが分かった。1978年3月、ブラッドフォードのゴミ置き場から女性の手が突き出しているのを通行人の男性が発見。警察が調べると、ソファーの下からイボンヌ・ピアソンさんが発見された。遺体は死後2ヶ月が経過していた。ピアソンさんの腕の下には1978年2月の日付の新聞紙が置かれていた。サトクリフは遺体を遺棄した1ヶ月後に現場を訪れ、ピアソンさんの腕の下に新聞紙を置いていた。1978年5月、マンチェスターロイヤル病院の敷地内でベラミルワードさんが倒れていたのを2人の庭師が発見した。遺体はあえて見つかりやすいような場所に引きずられていた。1979年4月、ハリファックスの閑静な住宅街でジョセフィン・ウィテカーさんが遺体となって発見された。ウィテカーさんは住宅金融組合の職員で娼婦ではなかった。また、犯行現場も娼婦が多く立つような場所ではなく、中流階級の人々が暮らす閑静な住宅街だった。サトクリフは犯行に及ぶ地域を拡大させていた。そしてここであるテープが警察に届けられた。テープの主な内容。僕はジャックだ。俺を捕まえることができないようだな。あんたらは無能だ。今年中にまた絶対やる。場所はマンチェスターがいいかな。何も学習しない女性たちがいっぱいいる。この調子だと僕はギネス入りだ。切り裂きジャック。学者がこの音声を調査し、声のアクセントなどからこの声の主はサンダーランド在住の可能性が高いと判断。ちなみに手紙の一通もサンダーランドから送られていた。警察はこの情報を参考に捜査に当たることにした。この頃イギリスではイギリス初の女性首相マーガレット・サッチャーが誕生していた。そしてその4ヶ月後、1979年9月にブラッドフォード大学の学生バーバラ・リーチさんが遺体となって発見された。彼女は地元の酒場を出て一人で帰宅している途中に襲われた。それまで地元の学生たちは自分は大丈夫だろうと思って切り裂き魔のことは深く考えず普段通りの生活を送っていたが、この事件をきっかけに意識が変わった。女学生たちは怖がり、夜に出歩くことをやめ、学校からは集団で帰宅するようになった。犯人を捕まえることができない警察は、人が多く集まる場所にブースを設置し、そこに手紙を展示したり、テープの音声を流したりして、犯人逮捕への情報提供を呼びかけた。しかしここで、犯人と思わしき人物から送られてきた手紙3通とテープに疑問の声が上がった。手紙の内容は1888年の切り裂きジャックの手紙を模倣したものになっており、書かれていた事件に関する内容はすべて新聞に載っている情報のみだった。また、3通の手紙が届いたのはイボンヌ・ピアソンさんが発見される前である。ただこの手紙にはピアソンさんのことが書かれていない。もし差出人が本当に犯人だったとするならば、
犯人しか知り得ない情報、イボンヌ・ピアソンさんのことを書くはずだ。次第に関係者の中で、この手紙とテープはいたずらではないかという見方が強まった。しかし、当時の警察の幹部は、その声を無視し、手紙やテープが本物であるという見解を曲げなかった。これが彼らにとって唯一の手がかりだったからだ。これがもしいたずらだったとなると、さらに世間からバッシングを受けることは容易に想像ができる。このテープが出てきたことで、サトクリフは安堵した。テープは彼が送ったものではないからである。それに警察は翻弄されている。サトクリフは犯行がしやすくなった。1980年8月、リーズで公務員の職に就いていたマルゲリート・ウォールズさんが遺体となって発見された。この事件は未解決となっていたが、1981年に自分がやったとサトクリフが自供した。その後彼は2人の女性を襲ったが、いずれも未遂に終わった。1980年11月、最後の犠牲者であるジャクリーヌ・ヒルさんが帰宅途中に襲われた。ハンマーで頭を殴打され、全身を刺されていた。さらに目を深く刺されていた。後にサトクリフは自分のことを睨んだので刺した、と供述した。ヒルさんが発見される前、現場付近で通行人が血のついたバッグを発見し、警察に通報した。現地に到着した警察官2名は辺りを捜索したが、ヒルさんの遺体を発見することはできなかった。しかし翌朝、通行人がヒルさんの遺体を発見。そこはバッグが発見された場所からわずか60メートルの場所だった。この報道を受け、さらに市民の怒りが湧いた。5年も犯人を捕まえることができずに、さらにこの怠慢な捜査。警察へのバッシングはさらに強まった。1981年1月2日深夜、サトクリフは娼婦を車に乗せた。その時、巡回中の警官2名がその様子を目撃。車のナンバーを調べると、それが別の車種のものと判明し、警官はサトクリフを連行した。彼は連行される際、小便に行かせてくれと頼んだ。警官がそれを許可すると、彼は小便をするふりをして、凶器のハンマーやナイフを草むらに捨てた。警察署に着くと、ある警官が連行した男とヨークシャーリッパーの似顔絵が酷似していることに気づいた。また、彼のポケットの中からロープが発見され、こいつが切り裂き魔か、と署内は一時騒然となった。急遽サトクリフはリーズにある特別捜査本部へ移送された。すると、事件現場で確認された足跡のサイズとサトクリフの足のサイズが一致した。ただ、これ以上は彼が切り裂き魔であるという証拠は出てこなかった。するとここで彼を署に連行した警官がひらめいた。その警官はサトクリフを連行した場所に戻り、彼が小便をしたあたりをくまなく調べた。すると、あるものが見つかった。ハンマーとナイフだ。凶器が見つかったことを彼に知らせると、彼は観念したのか、自供を始めた。こうして彼はようやく逮捕され、報道陣に情報が公開された。我々が逮捕したのは、ピーター・ウィリアム・サトクリフ。年齢35歳。ブラッドフォード在住のトラック運転手。捕まった後の彼はペラペラと犯行の詳細を喋り始めた。その後裁判が開かれ、裁判所の周りには多くの市民が駆けつけ、怒号が飛び交った。裁判で彼はこんなことを話した。10代の頃、墓掘りの仕事をしている時に神の声を聞いた。神は娼婦を片っ端から抹殺しろと命じてきた。弁護側は精神異常を主張したが、1981年5月22日、サトクリフには少なくとも30年の懲役に服するという条件付きの終身刑の判決が下った。その後サトクリフは刑務所に収監されたが、その直後に妄想型統合失調症だったと診断され、1984年3月にブロードムーア精神病院へ移された。しかしその後、責任能力があったと判断され、今度はイギリス北東部の刑務所に移送された。ちなみにサトクリフは精神病院に入院中に他の囚人に目を突き刺され、左目を失明している。そして2020年11月13日、
サトクリフは新型コロナウイルスに感染し死亡した。彼は最後まで治療を拒否していたという。女性13人を無残に殺害したピーター・サトクリフ。犯罪心理学者のデイビッド・ホームズ博士は彼のことを次のように述べています。彼は非常に冷淡で性的にサディスティックなシリアルキラーで他人の苦しみに非常に無関心な人物。彼が幼少期に動物虐待を行ったという記録はなく、非行にも走っていませんでした。この点はデニス・ニルセンと似ています。ただ、犯行自体はハーバート・マリンに似ているかと思います。サトクリフは周りから弱虫のマザコン野郎と言われ、そのうち彼は優しい少年から暴力的な男に変貌していきました。彼の中でそれが男らしさだと捉えていたのかもしれません。母親に暴力を振るっていた父親のように。他にも彼は10代の頃に墓掘りの仕事をしていましたが、そこでいくつもの死体を見ることが彼をサディストに変えたという説もあります。次に犯行についてですが、彼は女性ばかりを狙っていました。これは母親とソニアの浮気が影響しているんじゃないかなと思います。信用していた2人が浮気をしたことで彼は裏切られたと感じた。そして彼は女性そのものを憎むようになったのではないでしょうか。単純に自分より弱いであろう女性を狙ったという面もあると思います。また彼は男性機能に悩んでいました。それを娼婦に笑われ、娼婦を憎むようになりました。ただ彼は娼婦だけを狙っていたわけではありません。実は一連の事件を起こす前から複数の女性をハンマーで殴っていました。彼は一連の事件でまずハンマーで頭部を殴打し、その後はナイフで刺したり切断したりしています。これが彼の悪魔のルーティンワークだったのでしょう。彼は娼婦を抹殺せよという神の声を本当に聞いていたのでしょうか。ただ、一連の事件の前には、娼婦ではない女性をハンマーで殴打し、後半の被害者は娼婦ではありませんでした。本当に神の声に従ったとなると、娼婦以外の女性は襲わないはずです。また、彼は6人目の犠牲者、ジーン・ジョーダンさんの現場に戻り、5ポンド札を回収しようとしたり、8人目の犠牲者、イボンヌ・ピアソンさんの腕の下に新聞紙を置きに来たりしています。この新聞紙を置くという行動は警察を挑発しているとも取れます。9人目の犠牲者ベラミルワードさんの事件現場からはデビッド・バーコウィッツのように目立ちたいという欲求が見えます。私としては神の声を聞いたという話は作り話ではないかと思います。先ほど挙げたバーコウィッツも捕まった後近所の犬に命令されて犯行に及んだと供述していました。ただ、結局これはバーコウィッツの作り話でした。そしてこの事件では警察の様々な失態が記録されています。例えば、サトクリフは娼婦が多く立っていた地域で50回以上目撃されていたこと、警察官から9回も質問を受けていたこと、似顔絵によく似た人物がいると上司に報告した警官が上司に怒鳴られ、その報告を引っ込めてしまったこと、サトクリフが飲酒運転で捕まった際、すぐに釈放してしまったこと。中でも一番大きいのが手紙やテープです。警察はこのテープの声の主が犯人であると決めつけ、テープの声の主の訛りを重視し、捜査に当たっていました。つまり、この訛りがない人物は容疑者リストから外したわけです。サトクリフはこのテープの存在を知ったとき、これで俺は捕まらない、と思ったそうです。実際に彼は容疑者リスト上位40名の中に入っていませんでした。つまり警官2名が彼が娼婦を車に乗せるところを偶然目撃していなければサトクリフが捕まる可能性は低かったのです。彼が捕まった際、警察幹部は手柄を挙げたように笑顔で記者への質問に答えていましたが、蓋を開けてみると失態だらけでした。もっと早期に彼を捕まえることができていれば、こんなに多くの犠牲者を出さずに済んでいたはずです。彼は長く捕まらなかったことで、犯行後半は大胆になっていました。おそらく警察は無能だから俺を捕まえることはできないと高をくくっていたのでしょう。このヨークシャーリッパーの捜査に関わった捜査員の多くが左遷させられ、追放され、責め立てられました。特に本部長に至っては退職に追い込まれましたが、後日この本部長は事件に関する話を新聞社に売っています。
最後にこのテープや手紙を送ったのは一体誰だったのか。それはサンダーランド在住のジョン・サミュエル・ハンブルという男。彼は過去に逮捕された過度で警察のことをひどく嫌っており、切り裂きジャックに魅了されていた。そこに切り裂きジャックとよく似た手口のヨークシャーリッパーが現れた。そこで彼はいたずらで警察に手紙やテープを送ったのです。このハンブルは後に軽犯罪を犯した際に DNA を採取されました。それが手紙の封筒から検出された DNA と合致したことで2005年に逮捕されました。彼は懲役8年の実刑判決を受け、4年の刑に服した後、2009年に釈放されています。ちなみに彼もサトクリフと同じく、もうこの世にはいません。2019年7月30日、ジョン・サミュエル・ハンブルは63歳の時に心不全で亡くなっています。